小野小町塚は、六河川及び三十六河川の一人、小野小町の墓と伝えられる塚。霊落の果てに死んだとされる、小野小町の墓は、東北から九州まで全国にあると伝えられ、そのうち塚の形状のものについては、小野塚、小町塚等々を称される。この項では、京都府鈴木郡井手町の小野小町塚について記述する。井手町に伝わる伝承では、小野小町は、 晩年を、伊久下寺に住み、玉川筒美を散策したと伝えられる。小町の墓と伝えられる塚は、多松岡神社参道の右脇にあり、周囲を石垣で囲った土壇状の礎石の上に、ほぼ立方体をした自然石を4個積み重ねている。この塚石は、伊久下寺の礎石とも伝えられる。1143年、山城国筒美号級地前図で、 現在の場所に混流されているのが描かれている。ただし、この模写は椿文書ではないかと指摘されており、定かではない。背面に新林と刻まれており、賢否者の法名と考えられる。小野小町が晩年を井手町で過ごしたとされる伝承の根拠としては、9世紀後半に成立したとされる小野小町の歌集、小町集や、 新五州岩わ州に、色も香も懐かしきかな、わ津なく井での渡りの山吹きの、花と読まれていることから、井で町に、小野小町が実際に訪れていたことが伺える。また、鎌倉時代に成立したとされる、霊勢や流伊勢物語賞や、その記述に由来する近世の、山城名称詞、和漢三歳イ絵等によると、小野小町は、晩年、伊日下げ寺の別等の妻になり、 69歳で、いひさげ寺にて没したとされる。ありがとうございます。